富山市の商業施設ファヴォーレで防災フェスタ、ダンボールで守ろうが行われました。これは子どもたちに楽しみながら防災への意識を高めてもらおうと、ダンボールメーカーのサクラパックスが企画し、消防や富山大学の学生なども協力して行われました。会場の中はさまざまなブースが設けられていまして、あちらでは避難所生活で眠る時の枕を作るワークショップが開かれています。この他にも工夫を凝らしたさまざまなコーナーが設けられて、この日はおよそ2200人が会場を訪れました。子どもたちにもちょっと知ってもらいたいなと思って参加してみました。災害について段ボールでいろんなことができたり、いろいろなことが学べたなと思いました。知ってることのなんか再確認と、やっぱ知らないこととかもいっぱいあって、なんかまた子どもたちといろんなことを話し合うきっかけになったかなと思います。屋外には起震車体験や消火器の使い方を学ぶブースも設けられ、子どもたちが水の出る消火器で放水にチャレンジしました。またステージでは東日本大震災をテーマにした絵本の朗読も行われ、大勢の親子連れが真剣な表情で聞き入っていました。津波が来るぞ、もっと上に逃げろ。おじいさんが手を振り上げて叫んでいます。残念ながら富山県というのが防災に対するやっぱ備えが低い県で、こういったイベントをきっかけにですね、備えをしていただく、準備をする、そういったきっかけになってくれれば嬉しいなと思ってます。サクラパックスでは今後も防災にまつわるイベントを企画するなどして地域に貢献していきたいということです。